試合の前に寺森監督の方から、被災地のチームベガルタアントラーズと組んで、それに被災地出身の東北地方出身の選手たちが集まって、勝たなきゃいけないのは俺らの方なんだって言って、いい試合して、いいプレーして勝とうっていう話をしてくれて、それによってチームがまとまってね、本当に結果に表れている通り、みんながいいプレーして、いい試合できたし、非常にいいチームだったなっていうふうに思います。やっぱり技術的に高いものを持ってます。周りに見えてますし、そして何よりね、わざわざ来てくれたっていうこの人柄と、ロッカールームでも積極的にね、コミュニケーションを取ってくれて、本当に日本が好きで、日本のことを思ってくれて、来てくれて、非常にありがたいなというふうに思います。まあ、少し話しましたけど、本当に話してる感じでは日本が好きで、また来たいっていうふうな、来たいっていうふうに言ってくれたんで、本当にまたこのメンバーでね、試合したいなと思いますし、非常に素晴らしい雰囲気の中、試合ができたので、本当にこの試合が継続的に続けてやっていただけるように、また本当にやりたいなというふうに感じる試合でした。本当に復興に関してはまだまだだなっていうのが現状で、ここ茨城県もそうですし、東北地方もまだまだ支援を必要としている方々がいっぱいいますし、そんな中ね、この試合が、そういうまた震災に対して皆さんが今日のような一体感が、日本中がこう今日のような雰囲気になって、また復興に関して思い直していただけるようなきっかけの試合になってもらえたらありがたいなというふうに感じました。やっぱり非常に素晴らしい選手が集まり、これだけのお客さんが来てくれ、非常にいい雰囲気の中でやって、またいろんなね、被災地へ向けての支援というか、そういう募金活動であったり、いろんなイベントであったり、非常に意味のある試合ができたと思うので、本当にこれで終わりじゃなくて、完全に、ね、復興した日が来るまで継続的にやっていきたいなというふうに個人的には思うので、またいろんな人の協力を得ながら、ね、やれたらいいなというふうに思っています。本当にいろんな状況の中でまだまだ大変な状況ですけれども、J リーグや、ね、今日集まってくれた選手たちは皆さんの少しでもいいプレー見せようと必死にやって、まあ、感じ方はいろいろあると思うんですけども、間違いなく伝わったと信じてますし、僕らもこれからね、復興の少しでも力になっていきたいなと思ってますのでね、また本当にこういう試合やりたいなというふうに思います。